おはようございます。ピンさんです。ドラゴンスレイヤー外伝眠りの王冠の続きやっていきます。よろしくお願いします。海賊とお話をしましょう。うえ、宝を取られた異界役。はい、奴らは東の洞窟にいる。入り口は俺が塞いでおいた鍵を渡そう。マニの鍵を手に入れた。そんな感じな？このままでは北の町バラキアも危ない。俺はなんとか幸せに行ってくる。東に行った後に北に行く感じか。ああ、一応止まっておこう。あとはね、一通り街を見て回って、これで新しい強い武器出てたらどうしよう。なんかあるな。強そう。鉄の塊、銀が？あ、まあまあ高いな。賭けだな。水晶よりも高いかどうか。バスタード。ちょっとやだな。わ、水晶の剣ほぼ役に立たず。あ、そうなの？魔物に逆らって痛めつけられるのはごめんだね。村を出て北に行くとバラキアの城下町があるわ。待って、何？最近北の方で地鳴りが続いているそうです。バラキアの父が心配だわ。バラキアの父。今日はね、寝起き30分ぐらいなんで、まだね、喉が起きてないっすね。たまに人いいんだよな。バラキアのおじいちゃん大丈夫かな。大丈夫だ。サリアの村。なるほど。で、アイテム、道具屋はお金がないんで行きません。で、一旦セーブして、いいね。東の洞窟。これもう強いかな。あ、超強い。ていうかなんか、やや射程が伸びてるな。あ、マジ？あ、超楽じゃん、これ。すげえ勢いで下のメーター上がるし、時代はバスタードやね。めちゃくちゃ簡単に上がるんだけど、いろいろ MP を100にしよう。こんだけ射程取れれば、近接しても全然いけるな。よし、行った。これか、東の洞窟。なるほど。マニの鍵。ドアが開いた。マニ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 リメンバー。入り口怪しいな。癒しの水。絶対あの手前の方がまず外れの方でしょう。あれ？もういんの？はい。で、ちょっと申し訳ないが、念のためセーブはするぜ。クイックセーブの方法、オッケー。右ですね。中ボスだ。さっきの海賊の仲間だな。ここの宝は俺様のものだ。誰にも渡さん。当たんね。待って。
追ってくるのか。頭にしか入らなかったね。待って待って待って、危ない危ない、ちょっと苦戦するんだけど。え、こんなむずいの。ダメージガシガシ入るしな。おし、いったいった。この勝負はお預けだ、さらばだ小僧。じゃあちょっと反対側の方は、ん、なんかあるな。なんだこれ、石板に何か書いてある。え、中左右右左右、中左、倉庫の鍵。謎解きが出てきたよ。これ癒しの水を使ったら MP 回復する。あ、全開ですね。あれ、出てきた。化け物が北へ向かって走っていったぜ。こっちには何もないんだ。ん？この辺で叩いてれば。ああ、ちょっと強いな。お、薬草か。銀の塊2個ぐらい欲しいんだけど。落とさないかな。お、お、来た。めっちゃ食らった。防具買いたいからね。よし。まあ、あと1個かな。1個か2個。2個ぐらい欲しいか。あの火の玉がいいね。来た。来た。これ薬草、魔法の壺か。魔法の壺じゃないんだな。お、薬草、うん、違うな、火の玉だ。これ魔法の壺だろう。来い。来ない。いいか、行くか、なんか。あ、行ける場所ないね。え、来た？あ、繋がってる。城だ。あ、絶望の城。怪しいな、魔物じゃないという証拠を見せろ。え、マジで言ってんの？紋章か。これは勇者の紋章、失礼いたしました。実は魔物が
領主様の屋敷に立てこもって町中の宝をよこせと言っているのです。インするか。お金あるかな。あるね、ギリギリ。おはようございます。あれ、セーブだけだ。あ、上がった、よかった。そりゃそうだろう。あー、高いのが出てるっていうか、なんかもうすぐに更新されんのか。これちょっと装備を持っててもしゃあないな。売っちゃおう。ロングソード。水晶の剣。2900。プレートメイド欲しいな。三日月刀も欲しいんだけど、まあでも防御だろう。さすがに。よし。はい。これで1000持ってるか、あと。まあ、背に腹は変えられない。王様だ。わしはこの町の領主じゃ。南から逃げてきた魔物に城を乗っ取られてしまった。魔物は宝をよこさないと町の者を殺すと言っているが、もう持っていくものがないのだ。そういうこともあるね。お、海賊だ。おお、お見合いか。すまねえ、一歩遅かったようだ。その男はひどい怪我だ。そっとしておきなさい。三日月とゲットするのも時間かかるしな。ここはバラキアという町です。そうね、どうすっかな。まあ進めるか。よっしゃー、十字架。たっけえ、なんか意味があるな。800? ああ、城があった。宝石を差し出したわ。だって死にたくないもの。私が取り返してやろう。ゲホゲオ、タンが絡むな。行くっきゃないね。記録して、で、ここはね、やられてもすぐ戻ってこれるからいいか。あ、誰もいない。っていうか、宝箱落ちてると思う。なーい。ん?意外とあっさり終わるかな。あ、もう玉座。あ、いるね。またお前か、しつこいな。この前のようにはいかんの。さあ、かかってこい。お、お、お、なんでこいつ。めんどくさい。ちょっと待って待って待って。もう、中に入ってさ、中に入ってガシガシ連打するぐらいしか、勝ち目はないな。70もあれば、多分ね、新しい武器買っても攻撃力90とかだと思うんだよ。だからまあ、手数が1回2回多くなるぐらいでしょ?ごめんごめん。死ぬ死ぬ死ぬ。あ、死んだ。死んだ。でも全然平気だ。どうすっかな。いや、行っていいと思うんだよな。あ、魔法、魔法、なんかいい魔法売ってください。たっけー、これ絶対でもいいというか超楽な回復だな。2000、売るもんないな。もう癒しの水は?たっか、売る。癒しの、魔法の壺は安いよな。癒しの水。大地の守り。あ、売れる。嘘。
天使の石、紋章、メダ。あ、メダ売れんだ。ああ、そうなんだ。メイティはね、多分、大回復だと思う。もうあのね、メダ連打すんの辛いから。セーブ。まあ、これでダメだったら、モンスター狩りしてお金稼ぐか。頭なんかな、こいつ。これで、メディ。うわ、メディ強え。で、50を切ったあたりで、メディ消費は？消費10か。50を切ったあたりで、メディ。50を切ったあたりで、メディ。50を切ったあたりで、メディ。あ、勝った。相手ダメージ入ってんかな。あ、危ない。まあ、これしかもう、方法がないな。なくなった。魔法の壺。え、相手に有効打入ってんのかな。あ、入ってた。ぐわー、奪った宝を魔炎竜様に差し出せば王になれたもの。ぐわー、外を見ろ、魔炎竜様が世界を焼き尽くし始めたぞ。ぐわー、やったー。うわ、めっちゃ宝物くれんじゃん。うん、ま、鬼ゴリ押しだったけどね。倉庫の鍵、倉庫あったね。謎解きだろうな、倉庫な。レイバテイン、あー、装備っぽい。癒しの水。レイバテイン。うわぁ。じゃあ、バスターソード、売っちゃおうか。え？じゃあ、三日月刀いらないな。なんか、買い時難しいね。なんか、お金の無駄になるな。王様。大変だ。地面から炎が吹き出しているぞ。このままでは街が危険だ。奪われた村雲のベルさえあれば雨雲を呼べるのに。倉庫かな。レベルが4まで上がってくからな。何かしら、いいことになってると思うけど。はーい。ああ、やはり、上に行くためには、倉庫に行かないとダメですね。村雲のベルが、ごほごほ。お、お、え？何この、攻撃。すげえじゃん。ほぼ無敵じゃん。え、何これ、すげえ。ほぼ無敵だよ、ほぼ。ほぼね。うん、ほぼ。すげえじゃん。これ、ボス戦めっちゃ楽よ。もう三日月刀なんかいらないね。だってもう敵直で狙っていくからさ。もうぶっ壊れ性能ですね。これ、メモないとな。ちょっと待ってね、メモ用意するから。
中、左、右、左、右、はい。簡単であってほしいな。なんか全然解けなかったらどうしよう。倉庫の鍵。思ってたんと違うな。あれ？思ってたんと違うな。鉄か。まあ鉄でも。え？アイススケール、うわ超強そうじゃん。お、買わなくていいんかな。アイスシエル、うん、炎にね強くなったんでしょうね。三日月と多分マジでいらないと思う。攻撃が強すぎんだよな、もう。薬草、これ以上持てない。そんなに、あれか。マニの宝。謎アイテム。あ、これか。石像は反応しない。え？中、左。右、右。左、右。お。簡単だった。床が沈み始めた。でもボスいいんじゃん。やっぱ。あ、なんか、ガンダムっぽい。SD ガンダム。ダメージ入ってる音がするんだけど。王が俺に村蜘蛛のベル守れと、あ、違うね。王が俺に村蜘蛛のベル守れと言った。侵入者から宝守る。こいつの、おー、そう食うか。おー。当たったら攻撃でかい。もう超楽なった。これ、めちゃくちゃ楽。おー。宝ま、守る。え、もうボス戦まで、いや、ラスボスまで超簡単な可能性出てきたな。もうそうか、もう薬草の時代は終わったのか。村蜘蛛のベルを手に入れた。いいね。床が上昇し始めた。いや、もうかなり強いよ、正直。なんかもう一気にヌルゲーと化したよ。あ、違う。なんか毎度なんだけどさ、ゲームしてると腹減ってくるわ。とても。腹減りです。で、マニの宝を王様に渡して、村蜘蛛のベルで先を急いで、今日あれだね、竜を一体ぐらいは
倒したいよね。っていうか何、あと3体いんのか。やべえな。ん？ああ、レベルか。レベルというか、そういうやつ。ん？この規模のなんかダンジョン的な。あ、違うわ。こっちから出てきちゃダメなんだよ。この規模のやつがあと3つあんのか。3つ。まあ2個半。早く荷物整理したいな。鉄の塊と薬草を売って、いいや。で、マニの宝渡すでしょ？マニの宝売れないのかな？使えない。マニの宝5000ゴールドみたいなことは？ああまあまあ無理か。売るか。これがほんといい値段で売れるね。鉄の塊、鉄の塊。薬草多いな。メーターもまあいらないっちゃいらないけど、薬草よりは役に立つかな。バスタード。はい。これでお金に困んなくなったんじゃない？なんだっけ？灼熱獣みたいなのを倒しに行くんだよね。あれ？まあ、いいか。突然雨雲が現れ、地割れに雨を浴びせた。ここに出てくんのか。ダンジョン。いい音楽流れてる。ダンジョン深いな。超楽なんだけど。あれ、そんな、これは込み入ってますな。あれでも正しかったんじゃない？ああ、正しそう。いるわ。いや、開かないか。開かない可能性あるな。開いた。ああ、竜だ。ほう、お前か。わしの炎を消し去ったのはオーガのやつがしくじりおったのじゃな。目をかけてやったのにの。お前には死んでもらうぞ。そのベルを持ってうろつかれては困るからの。え？あ、出ちゃった。いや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 。ダメージ入るね。
斜めの方が早いんで彼ら。あ、ここ絶対安全圏じゃん。ダメージ入ってると思うけどぬるゲーだな。だってね、立ち向かう理由もないしね。多分入ってると思うね、点滅してるから。あ、ダメージ入った、びっくりした今。なんか死なないんだよ、思ったより。剣で刺さないとダメか、さすがに。下の方に入ってないんだな、上の首には入ってるけど。なるほど、あ、死んだ。そんなことなかったわ。ゲハ、人間にやられるとは、貴様何者か。は、まあ、まさかドラゴンギャー。やったぜ、ドラゴンギャーです。フレアストーンを取り戻した。ふぅ、お、うはははは、翼竜に続き魔炎竜までやられるとは。私は白竜、ダーク様の命令で宝石とお前の命をもらいに来た。行くぞ。あ、ふははは、今日のところはここまでにしておこう。イビリストーンとフレアストーンはもらっていくぞ。返して欲しければ北の雪原まで来い、そこでとどめを刺してやる。もうね、ヒント言っちゃうから。まあ、持っていかれてもな、俺個人が困るわけでもないからな。うん、あのマップのね、行ってないところ寄り道しながら戻りましょう。お、魔炎の鎧、もう絶対強い。うん、絶対強い。なんだろうね、装備の役割がさ、すごい短命だよね。ん、こっちにも何かありそう。行き止まりかな。あれ、こっちから来たんだっけ。そんなことないと思うんだが。あ、魔炎の盾。うん、絶対強い。うん。攻撃力がな、ちょっと物足りなくなってきたね。一応見てくるか。一応っていうか関係ないか。一応見る？
でもこれは行き止まり。そうね、さっき見えたもんね。先を急ごう。北の海は流氷で船が出せないらしい。マジか。いや、海賊をなんとかすりゃ。街が焼けずに済んだよ。君のおかげでありがとう。王様は潮に戻ればいいのに。海賊は？あれ、海賊どこにいたっけ？家が焼けずに済んだわ。関係ないか。マリの宝持ってていいのか。マリの村じゃなかったんだ。俺の宝だ。お前が取り戻してくれたのか。これで町に戻れるぞ。あ、こいつね。こいつマリか。そうだ、これを受け取ってくれ。礼をする約束だったからな。ホワイトソード強そう。ポトフの港で可愛い子分どもが待ってるんだ。じゃあありがとうよ。まだ治っていないのに無茶なやつだ。うわぁ、超強い。122。問題は特殊効果、何持ってんだろう。まあでも悪くないな。貫通すんのか。お、あら、これポトフ？あ、ポトフだ。ちょっとインしてみよう。はい、おはようございます。北の国に行きたいんだが誰も船を出してくれない。これで武器屋にね、新しい武器入ってたらどうなんだろうな。入ってない。ベイルか。ベイル買っていいんじゃない。これ盾じゃない。違うか。あ、違う、前の盾持ってるからいらねえか結局。前の盾、メディ。まあ海賊の家がどっかにあるはずで、ないね。癒しの水？あ、高い。じゃあ魔法の壺だ。150、ごめん、1500は高いな。ん？優勝がある限り北には行けないぜ。ピック、船なら出せねえよ。出せないのか。あれ、親方帰ってきたぞ。親方いるわ。
貸し屋の許可なしには船は出せないんだ。よう、また会ったな。傷の方はもう大丈夫だ。何、北に行きたいって、だったら俺の船に乗りな。野郎ども、出発だ。親方話わかるわ。ん、優勝だ。親方関係なし。うわ、すげえ。頭、大変です。前から流氷が。な、何に？だだだだ。はい。なんだ、こっちに向かってくるぞ。何としても避けるんだ。ダメです、間に合いません。ぶつかるぞ。流れ着いたかな。助かったのはいいが、船はこっぱみじんだ。噂に聞いた天使の石があれば流氷だって越えられるのに。持ってるよ。まあ使っても意味ないだろうけど。あ、使えた。これは天使の石じゃないか。そいつはいいぞ。空を飛ぶ船を作っちまおう。お前は翼と帆を探してきてくれ。翼と帆。あれ、巨人族か。ほう、人が訪ねてくるとは珍しいの。ここは巨人の村ウドだよ。ウド。武器屋どうだ。巨人の剣。船の帆になるくらいの布が欲しいのじゃな。今切ってあげよう。メガネメガネ、ありゃ見当たらん。すまんが、わしのメガネを探してきてくれんか。メガネ。メガネ？え、唐突にダンジョンなんですけど。ああ、ネズミか。銅の塊、悪くない。悪くないもの持ってる。広っ。ん？ボスいる。あー、ネズミだ。チューチュー。もうすでに勇者と言えるのかどうかすら怪しいね。硬いね。多分ね、敵が入ってこれない場所はどっかあるな。やばいやばい。目だ、邪魔だな。
てえこいつ。危ない。メダ売ってもいいかも。危ない。ちょっとホワイトソード使いづらいかも。これあれだな、ホワイトソードよりもレーパーテインの方が使いやすいんじゃないか。ギチュであいつ仰々しいなぁ。どっかにね、装備落ちてたかもしれないね。何にもなかった。おお、すまんの。では早速切ってあげよう。ほっ、お、手に入れた。ほっ。これは見つけてくれたお礼じゃ持っていきなさい。村の北にある鳥小屋には大きな鳥がいるよ。え、何を持っていけばよかったの？え？うわぁ、巨人の剣必要じゃないですか、これ。売る。ベイル。アイスシエル。アイススケール。レーバテインかなぁ。2250。ホワイトソード3000。いや、レーバテインか。売って、巨人の剣買ってか。巨人の剣強いかなぁ。あー、ぼちぼち。あと何が欲しいって言ったっけ？穂と翼？あー、鳥小屋ね。鳥小屋があるって言ってたね。ポロポロ鳥は羽が抜けやすいぞ。まあ、ボスでしょうね。なんかあんのかな？あれ？鳥じゃん。え？戦うんじゃないんだ。村の外に出られないの？うわ、巨人の剣微妙。ちょっと微妙。レーバテインの方が良かった。え、売っちゃったんだけど。穂は手に入った、翼は手に入った。よし、これでできたぞ。流氷くらい超えられるだろう。野郎ども、出発だ。飛んでる。いや、乗らないっす。お前には世話になったな。町を出る前に家に寄ってくれ。情報収集か。
あら、実家ですか。お父さんは海賊の頭なんだぞ、偉いんだぞ。外は寒かったでしょう、ゆっくりしていってくださいね。おお、よく来たな。お前の持っている紋章のことなんだがな。英雄の岬にある祠に同じ模様が刻まれてたぞ。英雄の岬。祠に行くなら海沿いを西に行け。なるほど。あとショップを、ショップない。あ、魔法。メディ。ちょっとメーダー売っちゃおう。巨人の剣いらないなぁ。一応持っとくか。いいん。いっぱいある。くそ、いっぱいあるなぁ。なんか、装備の寿命短すぎない？愛着何にも出ないな。まあ、しゃあないか。ああ、ちょっとお金無駄にしたね。ミラーアーマーだね、とりあえず。ああ、やっぱ強いわ。北西にある神殿は遥か昔に建てられたそうじゃ。ん？英雄の祠か。英雄の祠行きますか。腹減ったなぁ、しかし。北の神殿には神の力、神の力が封じられた宝があるそうです。神殿と英雄の祠、英雄の祠で勇者の剣を手に入れて、みたいな。話でしょ、多分。お。強っ。お、やったぜ。あるあるある。あ、ここでか。ここで使うんか。祠が崩れた。お、ダンジョンって感じではない。え？待っていたぞ、勇者の資格を持つ者よ。ここに来ることは分かっていたぞ、そしてこれから先のこともな。このまま戦っても白龍には勝てるかもしれん。しかし真の敵を目の前にしたとき、その強大な力の前には、自分の力が足元にも及ばないことを知るだろう。それを超える力を得るため、強い運命と紋章の力によって導かれたのだ。力を得るためには北にある神殿の宝が必要じゃ。神殿の結界は解かれた。さあ行くがよい。え？これは？これはくれへんのですか？くれへんのですね。そうですか。まあ神殿行くか。まあやられてもいいから行くか。まあやられたら巨人の村まで戻されるのか。ちょっとしんどいな。いや、記録。ちょっと攻撃力微妙よね。雑魚敵に対してこれか。で、ホワイトソード一発、いや、四発撃ったらもう使えなくなるっていう弱点があるんで、それがしんどいね。あれ、神殿だ。あれ？神殿か。あっち何だったんだろう？大通り。お、神殿はダンジョンですね、完全に。わからないことがあったら書物を読み調べるか。はい。運命の扉は開かれた。あー、禅問答だね。え、なんだこれ。何にもない。敵がいるわけじゃないな。
右は知識、左は力の扉。どちらを先に開くか。まあ右か。運命の扉は開かれた。はあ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 。災難にあったら自分より先に友を救うか。はい。運命の扉は開かれた。まあいいことを言っていけばいいと思うんだ。あれ？なんか外れとか当たりがありそう。困っている人がいても見て見ぬふりをするか。いいえ。暗闇に閉ざされても勇気を振るい起こせるか。お、いるじゃん。私の問題に確実に正解できるまで先に進まぬ方が良いぞ。問題です。生きる上で必要なものは勇気。生きる、待って、これ。生きる上。メモしておかないと。生きる上勇気。生きる上勇気。はい。え？さて問題です。生きる上で必要なものは勇気。違う。問題です。問題です。勇気。あ、さてとかが出てくるんだな。ちょっと待って。問題ですが勇気だったね。問題ですが勇気で、さては、さては多分愛かお金でしょ。さて、愛。さては愛。さて、愛。では、では、お金。よし。わかった。これすんげえわかりづらい引っ掛けだ。多分そうでしょ。では、でははお金。問題ですわ、勇気。ではお金。で、さてが、愛か。よし、大丈夫だ。あ、でもボス戦じゃん。私は知識が実体化したもの。謎解きに全て答えられたら宝を差し上げます。ただし、一つでも間違えたらあなたの命をいただきます。問題です。は？え？問題です。勇気。勇気、勇気3番目でしょ。ああ、合ってる合ってる。問題です。岩をも砕く水とは。え？川の濁流？ああ、問題です。あ、ろうそくの火。順番を覚えんのかな？むず、なんじゃこりゃ。よく支援に耐えられましたね。約束通り宝を差し上げましょう。なんだこれ。降臨の盾、めっちゃ強そう。というか弱いわけがない。あと力の試練？あれ？そうだよね。あ、いいえ。あれ？あ、開くんだ。これなんだ？あ、バカめ。あー、なるほどね。やはりやはり。リセット、されるんだ。そうなんだ。やっぱりなんか、いいことを言っていかないとダメなんだね。で、力か。いいえ。で、セーブしたかな？
開いてないよ。開いた。強そう。あ、いるいるいる。ボスだ。うわあ、ボスだ。この辺から、私は技と力が実体化したもの。ここの宝は選ばれたものしか持つことができない。お前にその資格があるか試しやろう。いや、まあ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 。おお。たて、おお。あ、こいつ戦いやすいかも。おおおおお。こいつ戦いやすい。なんか、パターンよくわかる。腹が鳴った。腹が鳴りました。誰か私に食べ物をください。ああ、もうこれ耐久戦だね。完全に。ギャー。いやあ、そうか。適当に振らなくても、この辺で待ってて、降りてきたところを、こうやって撃てばいいのか。いや、関係ないな。同じだな。めちゃくちゃ撃ってて、反射したやつ当てても同じだな。めちゃくちゃ当たってくれるしね。硬いな。でも今後敵こんな硬くなるのか。いやー、あれ今日金曜日か。まあでも動画上がるのがワンチャン土曜日の可能性ある。あれ金曜日か。あっという間だね。あ、金曜日はやることいっぱいあるな。びっくりした今。こんなことって言ったら変だけど、こんなことしてる暇ないな。こんなこととは何事だって感じだけど。いや、いいんすよ。ゲームなんてこんなことって言われるくらいがちょうどいいんすよ。言っちゃ悪いけど。よし。よく支援に耐えてくれたお前を勇者と認め、喜んで宝を渡そう。おお、多分 HP がカンストしたね。で、これがなんかいい剣。氷の鎧か。鎧の方か。ん？なんか武器が欲しかったな。あ、違う。盾装備の、攻撃力がないな。あれ？終わり？終わりだろ？さすがに。もうないんじゃないの？ねえ、もうないよな。いいのかな、出て行って。武器残ってっかな。ないと思うな。2個でも、なんだろう、そのストーリーの示唆がなかったな。おお、ごめん、すげえなんか手打った。ん、いけない。違うわ、あれだよ。英雄の祠みたいなところ行かないと。
あ、それで多分武器ゲットでしょう。で、道は開かれた。バババババ。なんかさ、一日が経つのあっという間だよね。待っていたぞ、勇者の資格を持つ者よ。おお、よくぞ試練に耐えた。この部屋の宝箱の封印を解いてやろう。その力はまだ完全なものではない。それを完全なものにするのはお前自身。お前ならきっとできるはずだ。おお、クラウソラスを手に入れた。うわ、すげえ強え。え、197。超強いじゃん。あ、え、もしかして、え、もしかして、え、これが噂のぶっ壊れ性能。あ、これはぶっ壊れてますね。もう完全に勇者になってしまったな。あれ？でもごめんごめん、この先行けないよね。そうそう。あ、行けるようになってる。え、めっちゃ強いやん。街見つけないと。いや、神殿？お、超強い。え、これなんか示唆があんのかな？建物が見当たらん。ぽいぽい。いや、行っていいんじゃないかな。うわ、なんだ、ラスボス感ちょっとある。でもクラウソラスを超える武器とかさ、こう、うん、盾鎧はまあいいだろうけど。あともう純粋にストーンを手に入れるだけの旅なのかね。あ、これは怪しいな。ん？敵が弱いな。めっちゃ迷路になってない？あー、いたー、ボスだ。ワンチャンなんかボスラッシュ待ってそうな気もするな。あれ、こいつなんだっけ。くくく、わざわざ白龍様が相手をするほどのものではないな。お前の相手はこのダークソードで十分だ。ダークソードさん、これもう、あ、弱いんだけど。というかクラウソラスが超強いんだけど。ぐは、なんだろう、人間ごときにこの私がやられるとは。まあね、私は神の祝福を得ましたから。何の問題もねえです。あ、もう旅が怖くなくなってきたかも。ダメだ、もう噛むようになった。口が回らん。やっぱさ、こう3時間とか5時間とか8時間とか、ゲーム実況でも雑談でも、ライブ配信一人でできる人ってすんごい体力あるよね。俺無理だな。調子良くて3時間だもんな。普段頑張って1時間なんじゃこりゃ。食材に増えると壁が崩れ出した。ああ、ほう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 。白龍様がいるんでしょ？宝物は返すから見逃してください。はい。太陽の炎。
太陽の炎は隣の部屋の食材に乗ってました。え？あ、これをやると大地が溶けるんだな。暖かな光が辺りを包む。え、これでクリアなのかな。なんかもう一個ぐらいルートありそうだね。もしくは全体マップの中にもう一個ぐらい塔があるか、これをやることによって大地が溶けて地下に行けるルートが出てくるか。行ってないルートあるような気がするな。分岐どっかにあったでしょう。おっと、ここは分岐ないね。あ、この下。あ、行き止まりか。じゃあ何、もうクリアな。街とかでヒントもらってきてないから、何が正解かちょっと分かってないっすね。でも中にいる敵、弱い敵だと思うんだよね。ああ、出てきた。大地が溶けてない。ってことは反対側にもう一個ぐらい塔があるんじゃないの？ないか。あるあるある。入り口は厚い氷で覆われている。なるほど。うん、ちょっと分かってきた。つまり、あれだよな。なんかそう、おっと、びっくりした。フリーズしたかと思った。その、塔的なやつで大地を温めないといけないわけだね。この下に、あれ？一周してきたね。ここがあって、これさっき言ったな。塔があるよね。うん、塔がある。一周してきた。街か何か見つけてヒントもらえないとな、むずいな。ああ、ダメだ。あれ？薬草。ん？ん？こっからスタートして、ありそうなんだけどな、何か。見逃してるかどっか。え、というか、ああ、町だ。やった。あれ、なんか救われてる。暖かくなってきたよ。火薬の松明ならどんなに熱い氷でも溶かせるぜ。なるほど。話がようやくつながった。まず、でもね、この町をね、先に見つけておくべきだったんだなっていうのは、思うけど、見つけられなかったから、しゃない。もう来た頃には勝手に救われていたっていうね。もう、ちゃんと雪が積もってる表現してるね。あ、これか。これがあればいいのか。教会があるよ。メディ。ん？太陽の塔に明かりが戻り、みんな自分の家に戻っていきました。
みんなが寄り添っていたところを知らない、俺は。吹雪になる前に潮と黒の光が北の方に飛んでいきました。え？いや、いらないでしょ、もう。いるかな？でもな、255カンストだと考えても、もう攻撃力いらないような。いや、高ければ高いほどいいんだろうけど、そこまでっていうね。そこまでっていう感じするね。十分だもんね。まあお金に余裕があれば。これ敵のダンジョンでしょ？激しい炎で氷が溶けた。あ、ダンジョンだね。行くか。めっちゃ強いんだもん、だって。もうちょっと引いてるぐらい強い。広いなぁ。今日はここクリアしたら終わりにしよう。もうそろそろ時間が迫ってる。ん？めっちゃ迷って階段見つけた。ああ、外れた。広いよー。あれ？広いが、あれ？戻ってきたな。え、分岐あった？内側入れてないね。あるか。はあ、はあ、はあ。あるあるある。ありました。音楽がいいね、このゲームね。マップ広っ。うわー、分岐だ。お、分岐には勝ったね。あれ、宝箱を開けた紙に何か書いてある。藁にかかった愚か者。ここご無事で何よりです。2階で王様がお待ち。さあ急いで。ああ、これはまずいな。ドラゴンを倒してしまうなんて、あなたこそ真の勇者です。ぬはははは、って言われるね。あ、お母さん、おかえり、ピヌオ。おお、来たか来たか、随分と立派になってわしも嬉しいぞ。そうじゃ、褒美をやろう。受け取ってくれるかな。いいえ。まあそう言わずに。これがお前への褒美じゃ。あ、王様、ぐへへへへ、無事に帰ってきてくれたことが何よりも嬉しいことなのよ。
うわ、超弱い。ぐはよく偽物だと分かったな。だが感謝するんだな。これから訪れる恐怖の前に楽しい夢を見させてやったじゃからな。あー、そっか。なんでこれ。あ、違うか。攻撃してるわけじゃない。わけじゃないんだね。ん？横スクロールになった風。ふははは、はお前の無様な姿しっかりと見せてもらったぞ。楽しい夢はここまでだ。今度は苦痛に満ちた現実を味わわせてやろう。ああ。ん？え、何？グルル小僧、今度はさっきのようにはいかんぞ。グフフフフ、私を倒したところでもうどうにもならん。ダーク様がセルランデへ向かって移動し始めたんだ。眠りの王冠を奪い、この世界を飲み込むためにな。うぐ、もうじき新しい世界が誕生するのだ。ふはははは。やったぜ。お、やったじゃん。三つ。え、ってことは何？もうラストダンジョン的なノリですか？実家に帰れと。イダテンの靴。お、イダテンの靴とは。実家に前戻れるの。あ、使えないんか。でも世界がダークになってるね。なんかクラウソラス、クラウソラスね、があればもう余裕なんじゃないの。あ、なんかすげえいい音楽、かっこいい。ああ、やはり実家へひとっ飛びだね。ここはセルナンデです。まあちょっとお母さんに顔を見せに。黒い雲が現れて魔物の数が増えたわ。まあまあ任してください。魔物は雲からやってくる。ソアでも飛ばない限り雲の中へはいけないな。魔物に眠りの王冠を奪われてしまった。あれを壊されたらドラゴンを封印できなくなってしまう。空を飛ぶ道具がなければ黒い雲の中へ入ることができん。どうすればいいのじゃ。天使の石か。ん？そうだよな。コイル？コイルだっけ？コルクか。え？天使の石ってもうないのかな？ないな。あれ？ノーヒント？雲の中。あれ、でも天使の石みたいなのを使っちゃったからな。あのじいさん、どっか城がある村の左側にいたね。
エンブランにいたんじゃない？あれ、いない。空を飛ぶ道具を貸せだって？貸すのはいいが、壊さんでくれ、できたばかりのものじゃからな。あ、超簡単に手に入った。無茶して壊すなよ。サンキューじいさん。よかった、一発で読みが当たって。え？で、これもうほぼラストダンジョン一個か二個手前ぐらいでしょ。行ってみるか。あ、実家戻んのかな。あー、もうラストダンジョン風じゃん。おー、長っ。あー、なんか外れっぽい。外れだ。やってくれるぜ。これたどり着くまで大変だね。迷路だな、でっかい迷路だ。これ何にもなかったらつら。つら。ひどい。一周してきた。階段ない。わあ、これ以上持てない。一体何を食えるんだやつは。魔法の壺もらって嬉しい。迷った。どうしよう。あれ、迷ったな、完全に。たどり着ける気がしねえ。どっかルートが、ああ、あるじゃん。いいか。ああ、これで、ちゃんとしたダンジョンというか、ダンジョンしたダンジョンだね。ひどい。超ひどいんだけど。
広いなぁ。お？切り替わった。うわぁ、これあれだ、なんか謎解き要素あるな。同じところ行ったり来たりしてる。外れだ。外れか。なんか内側に入っていくんだな。でもこっち何にもなかったよね。あったか。階段ある。階段あるね。あ、降りる階段。あ、これは外れ。なんか進んでる気がする。ちょっとシンプルになったんじゃない？そんなことないね。うわ、あ、外れっぽい。怖っ。あれ？俺戻ってる？戻ってない？これ。え？来た道を戻ってるな。そうだね。登っていかなきゃダメかな。俺は来たことないような気がする。うわ。あれ、ここもなんか見たことあるな。あれ、近づいてるよ。おーし、当たった。
あれ、あ、ダメか。我らは貴様に倒されたドラゴン、あの時の借りを今ここで返してやろう。眠りの王冠はすでに我らの手の中。ダーク様の力によってもうじきこの世から消えるだろう。そうすれば我らも復活することができるのだ。三つの邪悪な意識体が一つになって魔物の姿に変わっていく。くかかかかかか、我ら一体の力を見せてやろう。ああ、反発してくるんだね。かってぇ。追ってくれ。くぎゃ、魔力が消えるぞ。か、体が離れていく。ごは。やったぜ。うん。あっさり。あっさりしすぎだよね。あれ、もうダーク様が。ダーク様が近いぞ。おお、ダーク様。よくここまでたどり着いたな。だが来るのが遅かったようだ。世界がダークフォースに染まっていくのを見ているんだな。眠りの王冠はお前の目の前で粉々に砕いてやる。ぐわー。あれ、久しぶりだな、ダークドラゴン。眠りの王冠と若者は返してもらうぞ。貴様はバルドル、ずいぶん年を取ったものだな。今度はわしが貴様を封印してやろう、永遠にな。うはぁ、何しに来たん。こんな邪魔が入ってしまった。王冠は後回しにして次は貴様の番だ、小僧。これ結局なんかぶつかるまで追ってくるんだね。回復だ。おお、倒した。ぐぎゃー、貴様らがいる限り我らは滅びることはない。我らは貴様ら人間の心の影、ぐは。邪悪な心そのものだからだ、ぐは。必ず復活してみせるぞ、必ずな、ぐは。おお、やったごほごほ、とうとう倒したのじゃな。悲しいことじゃが、やつの言ったことは真実なのじゃ。人は気づかぬうちに邪悪な心を発散させているもの。それを吸収し、人々に安らぎを与えるのが眠りの王冠なのだ。邪悪な心が王冠の力を超えたとき、それが魔物に変わる。ごほごほ。もう時間がない。お前にこれを渡そう。ピノはドラゴンスレイヤーの称号を受け取った。
その称号を持つ者は勇者を守り新たな力を引き出せるのが役目ごほう。わしは長く生きすぎたようだ。もう休ませてくれ。空を見上げると黒雲がどんどん小さくなっていく。そして最後には跡形もなく消え去った。ピノヨが取り返した王冠に4つの宝石を戻すと、再び眠りにつくように輝きを失っていった。長く平和な日々が続いた。人々は、いや、傷ついた世界も元に戻り、人々はそんな戦いがあったことも忘れた。ある日のこと、年を取ったピヌオは新たな勇者が現れるその日まで長い眠りにつこうと決意し、光の中へと消えていった。そう、あのバルドルのように。